はい、どうも皆さんお疲れ様です。タンモンです。タンモンが実況するコールオブデューティーモダンフォーエアフリーフォール、今回はアップデートで入ってきたリメイクマップ、バンキャントだったかな、ここでですね R90 ショットガンというですね、まあ2発高速連射できるショットガンと、あと、50DS デザートイーグル持ってきてフリーフォール1を目指してね頑張っていきたいなと思います。まさか初代のねリマスター版のマップがね、来ると思ってなかったので、すごく、心なしかテンションが上がっているんですけども、このマップの特徴は、まずこの建物の外、ですね。で、これから今建物の中に入っていくんですけども、これから建物の中と外で戦う人が多いんですけども、比較的このリブートされたモダンフォーエアでは結構中で戦う人が多かったですね。初代の方とかは結構外で戦う人が多かったんですけども、比較的今回のモダンフォーエアだと中で戦う人が多い印象です。で、このショットガンの特徴なんですけども、2発高速連射できるんですけど、その間にポンプアクション、今ね、コッキングが入ったんですけど、コッキングが入るような形なので、まあ、2発打ち切って敵を倒すっていう感じですね。で、パーク構成の方はスカベンジャーハードラインと、あと、クレーモアとか、ディーサル系を2つ持っているシュラプネルというパークを持ってきているので、クレーモアね2箇所設置して、この狭いところの制圧力っていうのを上げてます。で、序盤はねちょっとねこのショットガンでの戦い方にちょっと慣れてなかったので、マップ自体もねかなりリメイクされて新しくなっているので、結構なんて言ったらいいんですかね、敵がリスポンする位置とかもちょっと変わってるので、ちょっとそのあたり苦戦しながらですね、戦ってるっていう感じです。で、この銃の強さで言うと、やはりこういうクロスレンジでね、敵を倒せるっていうところが一つ強みではあるんですけども、まあ、あそこの IUC みたいに倒せるのも強みではあるんですけど、やっぱりちょっと距離が離れてしまうと、アタッチメントをちゃんとつけてあげないとちょっと厳しいかなと思いますね。デフォルトの状態で、こう、張り切って戦う銃ではないので、なるべくこうしっかり構えてあげて、距離を詰めて戦う方がいいですね。ただリロードとかはねコッキングがすごくかっこいい銃なんですごくいいですね。で、結構クレーモアで倒せてもいるので、まあそのあたりはですね、この狭い室内をショットガンで制圧していこうかなと思います。敵のシールドターレットを発見。で、一応ね、フィールドアップグレードに、今回も、ストッピングパワーをつけてきているので、ストッピングパワーが溜まったら、デザートイーグルにつけて、デザートイーグルの、ワンショットキルの範囲を上げてですね、それで中距離をカバーするっていう戦いですね。で、比較的、この建物の中で戦う人が多くて、あんまりね、みんなこっち側のこの駐車場とかのコンテナ側に上がってくる人がいなかったので、ちょっとフリーホール、今までずっと初代からね、やってましたけど、だいぶね、みんなの動きが違うなっていう感覚で思いました。タクティカルにスタンを持ってきているので、もう接近戦はね、角は、スタンを投げてカバーしていきます。このね、デザートイーグルのストッピングパワーが本当に強くて、一撃でね、あのぐらいの距離であればすぐ倒せるので、とにかく当てれば倒せるっていう銃なので、かなりね、こう、しっかり構えながら戦うことによって、かなりこう威力が発揮されますね。今のところエアストライクまで出てるので、かなり調子はいい感じですね。まあ、UAV も出てるんで、かなり戦いやすいです。今のはね、足音が本当にすごく聞こえてたので、まあ、その辺り気をつけながら戦ってるって感じですね。こういう狭いマップで戦うときは、なるべく今ね、UAV が出てるので、敵の位置は大体ね、把握できるんですけども、UAV を出して戦うっていう方がいいですね。今のね、ショットガン、このショットガン、強みをね、うまく活かしながら戦えてるって感じですね。2発キルで必ず敵を倒すって感じなんですけども、クレーモアに引っかかりました。さあ、エアストライクを出して、比較的ここはね、ロングで戦えるんですけども、まあ、アサルトライフルとか、LMG 持ってる方とかであれば、ここのロングを取ると、意外と強いかなって感じですね。で、今のところ、1位の人がかなりね、テンポよく戦っているので、ちょっとそのあたりはちょっとこう気をつけながらの戦いなんですけども、1点リードされてます。まあ、こんな感じでね、2発ずつ、弾がね、出るので、撃ってて気持ちいい銃なんですけど、ちょっと独特なんでね、ちょっと慣れるまではちょっと時間がかかるかなって感じですね。さあ、当ててちょっと反応します。スライディングして倒します。
さあ、ビルドアップグレードストッピングパワーを装填します。さあ、建物の中から外に、行けますけども、倒して、ボタンの操作ミスでね、なぜか知んないですけど、近接攻撃を出してしまいました。今のは倒したいところですね。ショットガン使ってるんで、ああいうところをね、倒していかないとちょっと苦しくなってくるかなって感じですね。完全に威力がすごい高いショットガンではないので、この2発で倒すっていうのを確実性を上げていかないと、ちょっとフリーホールで勝つのはちょっと厳しいかなっていう感じですね。チームデスマッチとかであれば、オーバーキルのパークをつけてあげて、メインとサブでサブにこのショットガンを送るっていうのは一つありだと思います。相談数が多いので、形成能力が高いので、他のショットガンに比べてもすごく長く戦えるので、その戦い方がいいかなと思います。あとはこのデザートイーグルの強さですね。まあ、最近フリーホールでも使ってる人多いんですけど、すごく優秀なハンドガンですね。まあ、昔からね、デザートイーグルは強いんですけど、今作でもかなり強いかなっていうのが個人的な印象です。まあ、とにかくこのマップの建物の中ね、角が多いので、クロスレンジでの戦いになるので、こういうショットガンの強さがいきますね。あとはね、例えばゴーストだったりとか、あとはデッドサイレンスとかね、発動させて、とにかく角を詰めるっていう戦いもありだと思います。さあ、ゲーム状況はね、1位の方が残り5点で終わって、まだ僕がね、5キル差なんで、ちょっとこの辺りでちょっとなんで厳しくなってきますね。さあ、4点差まで詰めてきました。1人いるぞ、1人倒して、右からショートしてますね。で、スタンを投げて反応見て、で、ここのところは倒したかったですね。1位の人にやられましたね。さあ、1位の人は残り4点。ここのところで戦う人もね、あんまりいないですね。初代だと結構いたんですけど。仕掛けて。さあ、ギリギリあの距離を倒せました。さあ、デザートイーグルの出番です。左から行って、右にも行って、右を倒して、UAV スタンバイです。あそこのね、一撃で取れるのはすごく強いですね。でも、構えながら戦えばいいので、僕の場合はね、これを使うときは必ず、ね、構えながら戦うように心がけてます。まあ、どの武器でもそうなんですけどね。まあ、このシーン特にそうです。構えながら、で、確実に当てると。スチールです。さあ、逆転できるでしょうか。残り、3点。結構白熱したゲーム展開ですね。前方にそう UAV 出てるんでね。エアストライクで倒して残り1点。あと1キル。ここでミスなんですよね。角ね、あのまま見てればいいんですけど、そのままね、武器入れ替えちゃったんでやりましたね。さあ、残り1点。いるぞ。はい。というわけでね、皆さんご視聴いただきましてありがとうございました。まあ、リメイクされた新マップで、すごく楽しんだゲーム展開だったんですけど、まあ、ショットガンとかね、サブマシンガン使うんであれば、こういう戦い方をしてもらえるといいかなと思います。すごく楽しいゲームでした。というわけで皆さん、次回も楽しみに。お疲れ様です。